新時代情熱応援番組ネクスターズ。今回はロボットコンテストの世界大会に挑む小学生ネクスターが登場。自分たちで考えて作る自立型ロボットで目指すは世界一。マサマジックのチャレンジマジックもお見逃しなく。今回も張り切っていきましょう。新時代情熱応援番組ネクスターズ。ということで始まりましたネクスターズでございます。イエーイイエーイ。はい、この番組は新時代への新たなネクストスターネクスターを探していこうという番組でございます。はい、今日はどこに来てんのここ。今回はですね、沖縄アミックスインターナショナル小学校に来てる。来てるよ、知ってるよ。ここインターナショナルなんでしょ。ここはここ見てごらん、全部なんかインターナショナル的な感じでしょうか。あ、ちょっと声が大きいです。あ、そうかそうか、声が大きいです。そうか、はい、あ、誰だの日本人ってみんななんかそうインターナショナルだからってテンション上がるのは分かりますが、早速本題へ行ってください。で、今回のネクスタ情報がこちらになってます。県勢初ロボットコンテストの全国大会を制し世界に挑む3人の小学生。はあ、ロボットコンテストなんだ、意外。しかも県勢初ってすごいね。そうなんですよ。ロボットってどういうタイプのロボットだとかいろいろなんか気になりません？そうだね、そもそもだから小学生がロボット作れるんだってところからがすごいしね。確かに気になることばかり。一体どんなネクスターがいるのか楽しみですね。早速子どもたちがロボット制作を行っているという教室へ向かうと、あれでしょ、ロボット、すっげえ動かしてる。近づいてみると子どもたちがロボットを動かしています。いやー、本当にすごいですね。早速子どもたちにアドバイスを行っている方に話を聞いてみることに。こんにちは。こんにちは。こんにちは。すごいロボットがいっぱい動いてますね。そうですね。ロボットいっぱい。すごい。ちなみに今回ですね、ネクスタという番組で取材したんですけど、このロボットクラブの責任者というか顧問の方は、はい、私です。ああ、どうも。すいません、ね。澤田と言います。あ、川田さん。澤田。あ、澤田さん。はい、あ、澤田さん、よろしくお願いします。はい、これは何ていうクラブ名なんですか。ここはアミックスロボットクラブっていう。ロボットクラブ、はい、アミックスのロボットクラブなんですね。創立はどのぐらいになるんですか。ですね、2年です。2年、はい、アミックスロボットクラブはエンジニアをやっていた澤田さんの息子さんがきっかけで2年前からスタート。現在16人の生徒が在籍していて、日々この場所でロボット制作を行っています。これは基本的にこのロボットっていうのはなんかああいった形で、これは使ってるのは、レゴブロック。おお、レゴブロック のロボットを使って、プログラムを入れて、走らせてるということです。これ全部自分子供たち自分たちで作ってるんですか。そうです、手順書とかがないので、ロボットの作り方などがないので、自分でロボットを作って自分でプログラムを入れる。はあ、すごいっすね。ロボットはですね、自立型といって、自分で考えて自分で動くロボットなので、スイッチを押したらあとも手が触れないっていうルールなんです。ラジコンと違う。ほう、なるほど、うん、いやー、一からロボットを組み立てプログラミングも行っているなんてすごいですね。そんなロボットコンテストで世界大会に挑む3人の小学生を澤田さんに教えていただき、ネクスター発見。彼らがロボットコンテストの全国大会で優勝を果たした小学6年生の中川仁人くん、澤田海人くん、そして小学5年生の山田玲也くん。皆さんはロボットを作るきっかけは何が初めてだったのかな。僕は、2年生の時に、お父さんにプログラム の体験に誘われて、でそれで行ってみたら楽しくて始めました。はあ、そうなんだ。僕は4年生の頃から、
ブに入って、うん、楽しそうだなと思って。ああそうなんだ。じゃ あ楽しそうだからちょっとクラブ入ってみようかな。3年生の3年生の時にロボットクラブって聞いて楽しそうだったので入りました。なるほどね。すごいね。皆さんも何年かもキャリアがあるんだね。2年前学校にロボットクラブができた時から共にロボット制作に打ち込んできた3人。ロボット全体を調整するリーダーの中川くん、プログラム担当の澤田くん、ロボット担当の山田くんとそれぞれ役割を作って3人1チームとして大会に挑んできました。そして今年の8月、沖縄県代表として兵庫県で行われた WRO ジャパンエキスパート競技小学生部門で見事全国優勝を果たしました。すげえな。やっぱり楽しい。やってる時すごい集中しそうだね。ということでそんな3人が一生懸命作ったロボットを見せてもらうことに。どれ？あ、これ？こんなところに雑に置いてるんだよ。大丈夫だろ、こんなところにポツンと。これ？これなんだね。これだけだとさ、どんな動きするか全然わかんないんだけど、実際動かせる？できます？早速、競技用にアイテムを配置して、ロボットを動かしてもらうと、ここでね、こっちに置くね。はい、でまずどこから行くの？あ、まずは緑をね拾って、このグーに、はい、ここまで OK。 3人が挑む大会では設定されたコースを進み、いくつかの課題をクリアしながらゴールまでのタイムを競います。今回の課題の一つがランダムに配置されたブロックを決められた場所に移動させること。これだけでも難しそうですね。あ、ここでさっきの城拾って、おお、すげえ、ホームに来た。うわすげえ、全部運んだ。すごいね。今回はどのぐらいのタイムだったの？37秒っていうのは自分ら的にどんな感じ？ああ、まだもうちょっと世界レベル。世界かっこいい、かっこいい、世界レベルです。すごいね、期待大だねこれね。ハンガリーでも結構な成績残すんじゃないの？ああ、すげえな。さすが僕が見込んだだけのことがある。うん。大会では決められた課題に加え、当日発表されるサプライズルールにも対応しないといけないのだそう。ロボットの組み立てや性能に加え、プログラミングと小学生とは思えない知識と技術を持っている3人。11月に行われる世界大会に向けてまだまだ改良の余地があるといいます。3人の力を集結して目指すは世界一。ベストを尽くして頑張れ。ネクスター3人のかっこいいロボットを見たパッションさん、何やら込み上げてくる気持ちがあるようで。僕もロボットを作りたいな。もちろんです。本当？はい、もちろん。あった、マジで？本当にいいんですか？はい、もちろんです。もう子供たちがですね、パッションやらさんイメージして作ったのがあるので。マジか。もうこれをカスタマイズしてもらって参加してください。これ俺の？はい。うわ、ファッションやら号です。ファッションやら号。いいね、タイヤもくっついちゃう、いいじゃん。俺さ、タイヤでかいの好きなのよ。うわ、これからまたちょっといろいろカスタマイズしていく感じ。うわ、いい。一気にテンションの上がるファッションさん。この日、アミークスロボットクラブではロボットを使った相撲大会を行うそうで、ファッションさんもエントリーさせてもらいました。とはいえ、ファッションさんは全くの素人。そこでネクスターの3人に協力してもらい、ファッション号をカスタマイズして試合に臨むことに。そしてみんなと相談して完成したロボットがこちら、エビバディファッション号。これは期待大。ファッションさんの相手は初戦を勝って勢いに乗る高木くん。ルールは簡単、ロボットを動かして円の外に出した方の勝利。果たして勝負の行方は？発表！登った！いけ！よっしゃ！
おい、いくよ。おっしゃ、おっしゃ、いけ。おっしゃ、おっしゃ、おっしゃ、おい。強すぎたんですえ、じゃあ俺は負けたっていうのを今受け入れているね。負けた、うん、いや完全に負けですね。高木くんのロボットが強い。ネクスターの3人を含めアミークスロボットクラブの皆さん、取材へのご協力ありがとうございました。これから世界大会に挑む中川くん、沢田くん、山田くん、今までやってきたことを信じ、チーム一丸となって大きな目標に向かって頑張れ。はい、じゃあそれでは目標を聞かせてください。世界大会優勝。そうだよね、ぜひぜひぜひ実現してほしいね。じゃあこの世界大会に優勝するにはあと残り時間さ、どんなことやればいいと思う？もうロボットは結構早くまで行けたのに、あとはサプライズとか、うん、組み立て練習をもっと早くしたりとか、うん、精度を高くすること。なるほどね。アミークスロボットクラブ、そして世界大会に出場する3人の皆さん、優勝を目指して頑張ってくださいね。 We are NEXT! 頑張れ。11月にハンガリーで行われる世界大会へ挑むアミークスロボットクラブの3人をみんなで応援しましょう。3人の世界大会への奮闘やロボット作りの様子はアミークスロボットクラブの Facebook で見ることができます。またハンガリーへの遠征費は補助がなく自費負担とのことで、皆様からの寄付金も募集しています。気になった方はアミークスロボットクラブで検索してみてください。さあこの後はバサマジックのチャレンジマジック。世界から注目されるマジシャンバサマジックが県内各所に出向き、学生に向けてランダムなアイテムで即興マジックを披露する挑戦企画、バサマジックのチャレンジマジック。今回も茶壇町でチャレンジスタート。 Hey How are you guys? Good, good, good. はい、マジックをやってるんです。あ、みたいです。ストリートマジック、ちょっとやっていいですか？はい。カードマジック全部バラバラですね。大丈夫ですね。はい、OK。 僕カードパラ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 って弾いていくんで、好きなところでストップって言ってください。全部で4枚必要ですから。はいはい。スタート Take it. Don't look at it here. Don't look at it here. Say stop. Stop. Take it. Two more. Stop. はい。どこでストップって言ってもよかったですね。よかった。待って、怖い怖い。これ全部エイズだったらすごくないですか？でもそんなことないでしょ。せーの、開けましょうか。ハートのエース、ダイヤのエース、スペードのエース、クラブのエース。それはないわ、それはない。せーの、ブン。嘘です。あだったらすごいでしょうって言ったんです。だったらすごかった、はい、ちょっと見せてくださいね。お姉さん1枚好きなカードタッチしてください。それ使います。ハートの9、ハートの9、キングを3つともエズバが出ましたね。ハートの9だけ見せてください。 OK。 ハートの9、1枚だけ表向きにしてこの状態ね、指をふっと鳴らしてやると、え、なんで全部エースに、やば。え、What? え、Wow. How did you do that? 鳴らしてやると、え、全部エース。え、これも変わった、これも変わった、思った。 Alright, impossible?I'm possible. It's amazing! チャレンジマジック成功。次はあなたのところにマサマジックが現れるかも。 Alright, see you next time. ここで番組からプレゼントのお知らせ。沖縄ファミリーマートよりフラチキ券10本分の引き換え券を3名様にプレゼント。番組メールにご覧の必要事項をご記入の上ご応募ください。